野球の試合が終わりました。甥っ子の中学校は、惜しくもくしくも負けてしまったんですけれども、素晴らしい試合でした。最高でした。出場した選手も、そして、背番号をもらえず、ベンチで応援していたみんなも素敵でした。もう精一杯の応援、そして保護者の皆様もお疲れ様でございました。すごいですね。息子さんのこの野球の応援に熱い中、いつもお疲れ様です。でも素晴らしい瞬間ですよね。私も感動を味わわせていただきました。ありがとう、おいっ子、そしてみんな、監督、コーチ、先生方もお疲れ様でございました。そろそろおいっ子が出てくるかな。はい、みんなで帰りたいと思います。感動、青春いいな。また応援に来たいと思います。